NHKBS の新番組無人駅探訪を見ました。これはガレッジセールのゴリさんが銚子電鉄の無人駅を訪れるっていう内容なんですけど、なんか面白そうじゃないですか。だって無人駅行くんすよ。言うたら何もない空の舞台に立たされるスタンドアップコメディみたいなもんすよ。何もないところで何を喋るのか気になるでしょ。でどうなんのかなと思って見てたら、まず行ったのが君ヶ浜っていう駅で、ここは UFO がよく見える土地らしくて、駅の看板の至るところにロズウェルって書いてるんですよね。いや一発目ツッコミどころある駅選んだな。こんなイレギュラーな無人駅行くのずるいっしょ。何もない駅探訪するんかと思ったらそうじゃないんですよ。あーあーと思ってたら次の無人駅行くんですよ。そしたらそこはマジで何の特徴もない駅やったんですね。いや何もないところも行くんかいっていう。こっちはもうマジでなさすぎると言っていいぐらいのところで、ほんでその辺にいる人にインタビューしたら、ここは竹久夢二が旅先で出会った少女との儚い恋を歌った酔い待ち草っていう詩を作った土地やって言うから、じゃあその酔い待ち草探そうって言って行くんです。なかなかしっぷい内容の展開になってきたでって思うでしょ。ほんで散々歩いてようやく酔い待ち草見つけるんですけど、それが砂利の駐車場の端っこに生えてる雑草なんですよ。これかって明らかにへこんでるんです。だって今んとこ散歩して雑草を見つけただけですからね。でもこれが夜になったら咲くらしくて、ゴリさんはそのままでは帰れへんから花が咲くの待つんです。そしたら夜になって咲くんですよ、酔い待ち草が。これがねちっちゃくて儚いけど美しいんですよ。いや最終的に感動させるんかいっていう、どんだけええ番組やねんと思いましたね。てかこの地味な花に目をつけた夢二すげえって思いました。